はい、最沖縄の関です。そのわけで今日2本ドラゴンクエスト動画いきます。そのわけで、はい、またパラディンクエストの続きっすね。いきます。なんかストーリーもね、だんだんとハードになってるような気がするっすよ。大丈夫かな、ハッピーエンドで終わってほしいっす。ハッピーエンドで終わってほしい。多分大丈夫、多分ドラクエだしね、そんなの暗い話はないと思うんだよ。マリちゃんの面倒お疲れ様っす。パラディンガードを、はい、覚えておいて。ランドンフットの東端あたりに生息するライノスキングに刃の防御を使った後倒すのがその試練。はい、了解です。そういう戦闘3回、了解。いきます。ランドンフット、はい、どこだランドンフット。え、あったあったあった、これか。でこういってこういって、なんとなく分かった。よし行こう。そう、チームのユニフォーム作りましたって言っても、あの色はまだね、そんなに変えられないんで、初期のまんまなんだけど、でシールドのところにも チームのマーク入ってます。ユニフォーム背中のところにもチームのマーク入ってます。やっぱいいね、こういうの入ると。この人いつも踊ってんだよな。夜中もずっと踊ってるし、昼間もずっと踊ってるし、大変だよね。では行こう、ランドンフット、ゴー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 ゴお前か、こいつか。よし、でこいつに、こいつに、やい、これか。というわけでガートランド城帰ってまいりました。これでいいんだよな。3回やったよ。なんかミスってないだろうか。3回達成したので団長に報告しよう。 OK。
た？うん。はい、頑張るよ。生贄？これか、ふざけるな。うん。はい、一応クリアっす。なんか非常に後味の悪い、うん、後味悪い。これはちょっと、うん、次回予告。はい、というわけで、ジェーニャが生贄になるっていう、なんかちょっと悲しい終わり方の、うん、クエストでございました。というわけでね、まあ、今回はこんなところで一旦終わりにします。これからもね、頑張ってやっていくんで、よろしければチャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いします。それじゃあまたね、バイバイ。